元気なだけ。外れた。なんと石だよ。おお、炭治郎やね。もう石かかんのちゃう。もうすぐ上げろ。やったー、やりました。もうなんでこれ、いや石かな、なんかわかんない。これそういうとこにおるけどな。で押してた。めっちゃ近くまで来た。OK。偉いぞ。うわ。石かよ。また石。また石やで。おお。すげえ。やばすぎ。動かした。おお。でかっ。
鳥もでかいぞ。鳥いたぞ。あ、なんか落ちたよ。